はい、皆さんこんにちは。平田ドラム教室ドラム講師の武藤です。はい、今日はですね、こちら小牧通商さんのカタログを引き続き、読んでいきたいと思います。まあね、ただ僕がカタログというか機材好きなので読んでるだけではありますが、面白いですね、やっぱりカタログっていうのは。はい、こちら、この先はですね、ドラムセットとかが載ってるコーナーというかね、ゾーンになりますね。はい、でまずここで、ソナーアーティストファミリーって書いてありますね。この世界中でソナーを使っているソナーと、まあね、契約したりしている人の情報がこうバーッと載ってて、下にはまあ日本の方が、ね、海外の有名な方も載ってるんですけれども、はい、こちらですね、まあ、今現在僕が教わっている師匠渡辺豊さんと、まあ、その隣の小山太郎さんも以前教わっておりました。はい、ね、この2大ソナーアーティストに教わっているわけですけれども、ね、やっぱりすごいレベルというかね、わあ、このレベルだからソナー使えるのかと、思えるようなお二人です。本当にリスペクトですね。はい、そしてこちら、ね、ここにもうね、数年前に亡くなってしまいましたが、青山純さん、レジェンドですね。はい、こちらに載っております。はい、じゃあ次行きます。あ、いいですね、これ SQ2、ソナーといったら SQ2 ですね。もうこれは、シェルの素材から、パーツまで全部自分でオーダーメイドできます。でヘッドも自分で好きなの選んだりね、こうパソコンで、これちょっと前のバージョンですね、 2D なんですけど、今 3D になって、いろんな角度からその自分で実際に作ってみたいドラムをこう画面上にね、 3D でいろんな角度で見れるっていうのがちょっと面白いんで、たまに僕もやってます。値段もそこで出るのでね、面白いですね。はい、じゃあ次行きます。はい、こちらプロライトシリーズです。プロライトシリーズの、ドラムセットの紹介ですね。ここはね、かっこいいですね、これ。重厚感があって、まあ、このね、ドラムセットだけで160万と。はい、すごい、さすがソナー、車買えますね。でもプロライトもやっぱり叩いたことありますけど、いいですね。音の伸びとかもやっぱメイプルの明るさみたいなところがすごくよくできてます。当たり前なんですけど、でもやっぱすごい、さすがソナー。はい、そしてヴィンテージシリーズ、こちらは、ね、何年前だろうな、去年ぐらいかなに、出てきたんですけれども、昔のね、ソナーのロゴを模して、また復刻みたいな形でヴィンテージ感を出して、ビーチ材の、シェルで作ったドラムセットです。うん、これも、まあ、比較的そんな高くはないんですけど、まあ、40万ぐらいですかね。はい、これもあったかい音がしてね、すごい内巻きのフープ使ってるんで、そんなにソナーのガツッとした抜けはないんですけど、最近結構やっぱりこういうデッドな音とか流行ってるんで、すごい人気ありますね。はい、でもいい音しますね。はい、そしてこれが、今年発表された SQ1 ですね。 SQ2 じゃないんだっていう。はい、 SQ1 ですね。これもね、バーチで、こっちはバーチですね、バーチ材なんですけれども、すごく、明るくてね、パンチ力のあるいい素材でした。はい、あ、このクリス・コールマンさんがね、 YouTube ですごい叩いてますけど、やっぱすごい音しますね。はい、じゃあ次行きます。あ、これがあれですね、噂の AQ2。 なんで AQ なんだか僕はちょっとよくわかんないんですけれども、あの、なんだ、ソナーの、フォースシリーズっていうのが長年あったんですね。廉価な、まあ、ちょっと入門編のドラムだったんですけれども、フォースシリーズが廃止になりまして、この AQ2 っていうのはね、2018年初旬発表発売、まだ日本じゃ入ってきてないですね。こちらが、確かメイプル、ね、全部メイプル材になっちゃいましたね。はい、でもなんかいいですね。このステージとかだと、まあ、22インチのバスドラで、スタジオだと20インチとか、バップか、こちら18インチと。結構サファリとかでなんかいろいろ名前が前はあったんですけど、あ、サファリもあるんだ。はい、こっちはまあ大きさが全部違いますね。マティーニもありますね。でもマティーニも素材があれなのか、メイプルになったってことか。これちょっと気になりますね。はい、そんな感じです。はい、まあこっち行くから先は、ちょっとね、シンバルスタンドとかの部類に行くんで、一旦ここで動画を終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございます。